はい、速稼塾の久保です。まあ、ついにですね、週刊文集で例の森友問題の、まあ、中核をなすとも言えるようなことが起きたわけですよね。まあ、それはですね、佐川財務局長を元ですね、訴えるということで記事が出てるわけなんですよ。これはですね、森友問題、まあ森友問題いつまでやってんだよっていうふうに思うでしょ。このね、いつまでやってんだよって思わせる作戦でずっとのらりくらりと引き伸ばしてるわけなんですよ。桜を見る会だっていつまでやってんだよと思うでしょ。そうなんですよ。そういうふうに思わせて煙に巻く作戦なんですよ。でもね、何にも解決してないんですよ。この森友問題にしても家計問題にしても何にも解決してないです。でちなみに森友問題って籠池夫妻がね、有罪になりましたよね、判決受けて。でも籠池さんってはっきり言って有罪の件っていうのは森友問題とは全く関係ないですからね。要するに助成金詐欺ということで有罪にはなってるんですよ。でも森友問題って全然別ですからね。土地の、値引きですか、異常値引きの問題なんですよ。でここでは安倍昭恵夫人がなんか関わっていたのを急にですね、知りませんと言って全員がそれを口裏合わせてるんですよ。おそらくですけども、安倍総理にしても奥さんが勝手にやったことの尻拭いを自分の立場をかけてやらされてね、非常に迷惑だったんじゃないかなっていうことが伺えるんですよね。でもですね、安倍さんが何とかごまかしたら、おごまかせるぞってことに気づいて、それからというものをいろんな公文書の改ざんの問題とかね、最近で言ったら法務大臣の偽証の問題とかは全てね、闇に葬ることができるんじゃないかなって形で動いてるんですよね。しまいには検察まで動かしてですね、もうこれをね、全部闇から闇に葬る、法的に葬ろうとしてるわけなんですよ。私これね、ちょっとね、言わせていただきますけども、これはね、制度化された盗賊になりかけてるなと思ってるんですよ。昔は貴族ってものが一般庶民をね、国民を操ってました。貴族たちがお金の力で教会とかを買収してその国の制度を作ったりとかね、不逮捕特権ってものを乱用してたわけなんですよ。ひどい時代だったですよね。でもその時代が今時移って、貴族ってものはなくなりましたけども、もしかしたらですね、国の権力者ってのが制度化された盗賊になってるんじゃないかなと。国から財産を取り上げる税制を設けてますよね。でなんかめんどくさいことがあったら国税を巡り込ましたりとかね、それから検察をそこにぶち込んだりとかして、物言わぬ国民を作ろうとしてるんですよ。で我々は手抜い奴隷なわけですよね。いやこういう風になっていくんじゃないかなと。とりあえず今日週刊文春にそのね、森友問題で自殺された責任感の非常に強かったねとされる職員さんの、奥さんがね、告発してる文章があります。もうね、遺書を公開してるんですよ。で佐川の指示でやったとかね、佐川財務局長を訴えるということでそこに書かれてるんで、私もね、この巨悪を眠らせるなというね、被害者と共に泣けという、いやこのね、検察の威信をかけた戦いをこれからね、見させていただこうかなと思うんですよ。やっぱりね、その、政府にね、切り込んでいく、権力者に切り込んでいくことができる最後の権力が検察だと思うんですよね。まあ検察は検察でいろいろとね、問題があると思いますけども、その職権の強さゆえに。だからこの辺はね、議論が分かれるところだと思うんですけども、ただ私がね、言いたいのは、こう、黙れば、黙らされるってことなんですよ。どうですかね。私今ね、あるね、ネットワークビジネスの案件も追ってるんですけども、追ってるって悪い意味ではないですけどね、やっぱりね、諦めればそこでゲームセットなんですよ。でも私はね、最後の最後、もう誰一人いなくなるまで私はね、しつこく、それこそ立花隆さんみたいに追求していこうかなと思いますし、できればね、自分の力でみんなが良かったねって言えるような、そんなネットワークビジネスにね、していこうかと思うんですよ。諦めて離脱すれば終わりなんですよ。でも多くの方はお金にも余裕がないし、時間にも余裕がないし、意識は別のことに向いちゃうんで、もうね、諦めて結局くすぶってるんだけども何もしないって選択を選ぶんですよね。まさに思うつぼなんですよ。そういうことを自分に対しても誰に対しても許すべきではないと。本当に行き止まりになるまで、もう限界が来るまでね、一つ一つこだわっていきたいなと私は思うんですけどね。すいません、後半は意味の分かんない方も多かったと思いますけども、前半はね、森友問題がついに一歩大きく進んで、これから始まるってことですね。本当、立花隆さんの活動がこういうふうにね、世の中を動かしていく、たった一人の人から
山本太郎さんもそうなんですけども、どんなことも一人から始まるんですよ。どんなこともね、もうすでにムーブメントがあってそこに火をつけるんではなくて、多くの人が忘れ去ろうとしているところに踏みとどまり、一人から始めて、その一人が新しい人のね共感を呼び、二人になり五人になり十人になる、そうやって世の中っていうのを動かしていけるんだろうなと思います。私も一人で始めた速稼塾、おかげさまでここまでになりました。本当にありがとうございました。これからもね、一人でも多くの方の現実をね変えるために何かできることがあるんじゃないかと探し続ける日々でございます。では本日は以上です。週刊文春ちょっと見てみましょうか。